はい、ゆうチャンネルです。今回はマクロスフロンティア色紙アートを紹介します。こちらボックスになるんですが、前回この2パックを開けてこの2種類が出ました。まあ、1個の価格帯は高いんですけど、中に入っているこの色紙がとてもいい商品でした。絵がとても綺麗です。まあ、今回このボックス開封でこの2種類が被らないようにしたいのと、あとレアが2種類あるそうなので、そちらを狙っていきたいと思います。ボックスの全体はこんな感じですね。大人の男性向け商品らしいです。こんな感じですね。では早速開けたいと思います。あ、で今回はヨドバシカメラで買って、ワンボックス2400円でした。開けます。よいしょ。テープでくっついてますね。よいしょ。ボックスはこうして10枚入っています。では開けていきましょう。ちょっと10枚は多いので、前から5枚ですかね、5パックを開封したいと思います。よいしょ。 1,2,3,4,5、 この5パックを今回は開封します。ではまず1パック目。あ、ちなみにパッケージはこの2種類となってます。早速開けましょう。中には色紙1枚とコーラガムが入っています。よいしょ。あ、かぶった。早速かぶってしまいました。これ前回出たやつですね。あー、まずいですね。前回僕は順番に取ったので、もしかしたら次もかぶるかもしれないです。このコーラガムが入ってます。あー、まずいなー。開けます。2枚目。よ、出ない。よいしょ。あ、出たー。かぶんなかったー。あれ、しかもこれパッケージのやつですね。これが金箔推しってやつですかね。レアな。かぶりませんでした。多分これがレアだと思います。ここが金色になってますから。これが金箔推しですかね。綺麗ですね。とりあえず被らなくてよかったです。では続いて3パック目。よっ。お、クランですかね。クランが出ました。はい、続いて4パック目。お、美しいシェリルですね。すごい絵が綺麗です。シェリルが出ました。あ、でこれですね、番号11番。全16種類あるのでこれが番号ですね。そして今回ラスト5パック目を開けたいと思います。もう一個のレアも出したいですね。せーの。お、ランカちゃん。11、12。番号順なんですかね。5パック目はこちらが出ました。今回出た順番は、まず、こちらのランカちゃん。これが9番ですね。そして次がこちら。レアですね。金箔推しの2人、ランカちゃんとシェリルが映ってます。こちらが2番。番号順じゃないんですかね。続いてクランが出ました。こちらは10番。そして続いてシェリル、こちらが
こんな感じですね。こちらが11番ですね。ここは順番ですね。そして続いて、ランカちゃん。こちらは12番。後半は番号順でしたね。今回はこの5枚が出ました。とりあえずこのレアが出たっぽいので、良かったです。また後半のこちらの開封はまた別に作りますので、よければご覧ください。今回も最後までご視聴ありがとうございました。